タピックの勉強、楽しく一緒に続けましょう。다음을 듣고 알맞은 그림을 고르십시오. 1번 죄송하지만 7층 좀 눌러주시겠어요? 7층이요? 네, 감사합니다. 다시 들으십시오. 죄송하지만 7층 좀 눌러주시겠어요? 7층이요? 네, 감사합니다. この会話では、女性が7階のボタンを押してくれますかと頼んでいます。男性が7階ですかと確認して、女性がありがとうございますと言っています。つまり、エレベーターの中でボタンを押す場面、1番が正解です。他の絵、外や階段は会話と合っていません。このタイプの問題では、どこでの会話か、誰が何をしているか、という場面のイメージをしながら聞くのがポイントです。階段を上る、ボタンを押す、待っているなどの動作をしっかり区別できるようにしましょう。2번 어때요? 여기에서 보니까 서울이 다 보이죠? 네. 높은 데서 보니까 정말 다 보이네요. 다시 들으십시오. 어때요? 여기에서 보니까 서울이 다 보이죠? 네. 높은 데서 보니까 정말 다 보이네요. この会話では、ここから見るとソウルが全部見えますね、と女性が言っています。そして男性は、高いところから見ると、本当によく見えますね、と答えています。つまり、高いところから都市を見下ろす場面2番が正解です。場所の描写、ここ、高いところや視覚に関する表現見えるに注意してください。風景や背景をイメージしながら聞く練習が重要です。다음 대화를 듣고 이어질 수 있는 말을 고르십시오. 3번 제가 어제 빌려드린 사전 가지고 오셨어요? 죄송해요. 급히 나오느라고 그만. 다시 들으십시오. 제가 어제 빌려드린 사전 가지고 오셨어요? 죄송해요. 급히 나오느라고 그만. この会話では、男性が昨日貸した辞書を持ってきましたかと聞いています。女性は、すみません。急いで出てしまって、と謝っています。男性は怒っているわけではなく、今度忘れずに持ってきてください、という柔らかい対応が自然です。したがって、正解は3番です。1番はタメ口で、失礼な表現です。2番はこの会話の内容とは関係のないセリフです。4番は商品交換のような場面で使われる表現です。感情の流れ、謝罪、穏やかな反応を聞き取ることが大切です。もし自分が相手なら何と言うかと考えると正解に近づけます。네, 이삿짐 센터입니다. 다음 주말에 이사를 하려고 하는데 비용이 얼마나 드나요? 다시 들으십시오. 네, 이삿짐 센터입니다. 다음 주말에 이사를 하려고 하는데 비용이 얼마나 드나요? 女性は、引っ越しの費用はどれくらいですかと聞かれています。自然な答えは、
荷物の量によって違います。2番です。1番は質問の答えになっておらず、意味が曖昧です。3番は配達に関する表現で、この場面には合いません。4番は否定的な案内で、今回のやりとりには合いません。質問がいくらですかの場合によって異なりますという答え方がよく出てきます。状況によって変化する表現を覚えておくと便利です。많이 피곤해 보여요. 어젯밤 늦게까지 일해서 그래요. 다시 들으십시오. 많이 피곤해 보여요. 어젯밤 늦게까지 일해서 그래요. 女性は昨日の夜遅くまで働いていたからですと言っています。男性はそれを聞いて少し休んだらどうですかと提案するのが自然です。1は質問ですが流れに合いません。2は女性のセリフとしてなら自然ですが男性が言うには不自然です。3は逆にプレッシャーを与える言い方で相手を気遣う雰囲気に合いません。相手が疲れた、大変だったと言っているときは慰めたり手助けを提案する表現を選ぶのがポイントです。여보, 준기가 오늘도 유치원에 안 가겠다고 울었어요? 아니요. 한동안 그렇게 가기 싫어하더니 오늘은 잘 갔다 왔어요. 유치원 선생님이 칭찬까지 해주셨어요. 다시 들으십시오. 여보, 준기가 오늘도 유치원에 안 가겠다고 울었어요? 아니요. 한동안 그렇게 가기 싫어하더니 오늘은 잘 갔다 왔어요. 유치원 선생님이 칭찬까지 해주셨어요. この会話では、以前は幼稚園に行きたがらなかった子供が、今日はうまくいってきて、先生にも褒められたというポジティブな変化が語られています。それに対して男性のもう慣れてきたみたいだね。3番という反応が最も自然です。1はやめることを提案していて、話の流れに合いません。2は注意するような言い方で少し不自然です。4は感情の流れ、褒められた後と直接つながりません。感情の流れ、ネガティブポジティブをつかむのがポイントです。嬉しい話には、共感や前向きな返しが自然です。この文のポイントは、初めて会うときと良いを与えるです。良い印象を与えるという表現が自然です。2性格や3職業は与えるものではなく、説明する対象です。4見物は文脈と関係ありません。を与えると自然に使う言葉を覚えると文脈をつかみやすくなります。例えば、印象を与える、影響を与える、助けを与えるなどです。この文では、しばらく連絡のなかった先輩が訪ねてきたという内容です。オレンマネは、久しぶりにという意味で、文の流れに最も自然です。1番マウムコは、思う存分という意味で、この文には合いません。2番奥白は、無理やりという意味で、
文の雰囲気に合いません。4番アムレドはどうしても、やっぱりという意味で、ここでは不自然です。副詞や時を表す語句、例、オレンマネ、カッチャギ、ジャジューに注目して、文章の自然な流れをイメージしましょう。トピックの勉強を続けたい方は、いいねとチャンネル登録、お願いします。